ただ自分の技を試したいだけだろ。その無邪気な笑顔見りゃわかるぜ。どうだ、音速を超えるこのスピード、そして衝撃か、見えるか。この速さについてこれるか。まあ帰っていいか。こいつ風神逆。チェックメイト。あ、すまん。いや、わざとじゃないんだよ。寸止めしようと思ったら勢いでぶつかっただけで。あ